その年の夏、流行り病に見舞われて母さんは言ってしまった。お母さんを元に戻せないかな。當天這道門合上，冰箱裏沒人在雪中送炭，呼吸缺氧。這一帶並無路向，漆黑裏為燃亮我的信仰，力遍風霜。冰封了血容，無能力擋一仗，活像無名氏為愛戰死沙場。你沒贈我急救藥箱。本當に元の體に戻れるって保証はあるの？今天你避談實相，收葺那幕牆，自有白面讓生活如常。即使我滯留門內竭力拍響，不變你誰想？談維持現狀安好，遠遠說不上。氣候過時何以壓止我？絶対に2人で元に戻るって決めたんだ。どんどん前へ進むぞ。殘破身軀注滿熱血，堅強眼前由誰掠奪？日後歲月以初心對抗暴雪，不怕在低溫中氣絕，願望無懼否決，理想長存高空盤旋，從不缺。心裏無熱度總可溶解這雪，縱沒閒情逸致換快樂，面前問題才是冰山一角，藏着我埋沒我仍有知覺。泣かせるわけにはいかねえよな。這身軀注滿熱血，堅拒眼前由誰掠奪？日後歲月，冷風吹對鏡自說，總有樂土可給眷戀，仍然可望見樂園，求全意志力於無處，從不缺。於困局就用雙手來解脫。這困局就用雙手對決。いつか必ず迎えに来るぞ。待ってろ。